二つ目の主役ですね。思った。はい、いきます。じゃあ皆さんお待たせしました。焚き火で燻製、うずらの卵です。はい、オープン。お、いいんじゃないでしょうか。はい、ライトアップしましょうか。わあ、いい色だね。ほら。うずらの卵をね、だいたい30分ぐらいいぶしたんですけど、すごく色づきもいいですね。じゃあこれをね、ちょっと回収していきましょう。ようやくトングを使うっていうな。裏も焦げついてないし、いいね。ちゃんとサラダ油を、引いてからやったんで、くっつかんし、いいですね。こういう時ちょっと暗くなるな。また可愛いね。一つずつがね、ちっちゃくてとっても可愛いございます。危ない。落ちるとこだった。怖かった。はい、ちょっと向きを変えていただいて。綺麗にできておりますね。じゃあちょっと一つ割ってみようか。本当はこいつ冷蔵庫とかで、一日乾燥させる休ませてあげなきゃいけないんだけど、でもみんなどうせ見たいだろうから、一個だけ中割ります。結構硬いな。弾力がある。はい、オープン。トロトロだね。中がすごいトロトロで、ほんと、ゆで卵みたいになって。お客様いけません。それちょっと違うやつだな。それ着物を脱がす時の、お代官様のやつだな。じゃあちょっといただこうと思います。あんま見えんな。ごめんな。これ、いただこうと思います。辛っ。ちょっと辛いな。なんでだ。ちょっとまだ、辛っ。味が濃いな。白だしか。白だしで漬けたからか。洗ってねえんだ、俺。漬けたままで洗ってねえからだ。辛い。そうだわ。漬けたままで洗い流してねえんだ。だからだ、辛いんだ。本当は、ソミュール液とかつけてからあれを一回洗い流さなきゃいけないんだな。